ドも乗ってます。はい。今ライトはつけれるんですかね。ちょい頭をちょっとそっち振って、イージの方へもう5線から10線。ちょいのちょいのそのぐらいでいこうか。締める。これをこっちから締めながら上がっていく。
でこの時にじわーっと力入れ出す。でここの縦の線と縦の線が同時に泣き出すよ。はい、変わりました。スラー、スラー、スラー。離します。えよ、スラー。で、向こうが手がちょっと押さえてみて。スラー。はいはいはい、スラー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 。遠いね。はい。はい。はい。ああ、で、最終的にあれ解いてもらえないけど。広がります。はい、どうぞ。ちょっと待って。いや、当たりは綺麗です。あの枝だけなんだ。ああ、もう3センチ戻して。はい、ストップ。そこ。どっちがいいですか。全部。今石がえばってますけどね。で石が威張りすぎてるから今から植栽してもう流れあたりがもうほんと繊細な植栽で石の荒々しさをそういうのでカバーしながら全体的バランスが取れてるようにしようかなとは思ってますね。で右少しこっちに倒れ。まだ？いや、いいですよ。右はどっちですか？そこですね。
態？ゆっくり巻いてください。ゆっくり巻いて、ゆっくり巻いて、巻いて。はい。どこ来た？ま、スラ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 、ストップ。もうちょいスラ。スラ、スラ、スラ。はい、ストップ、ストップまで外して。お、入った。はい、オッケー。やりすぎるね。はい、そこ。の字のストップ、ちょっと変えてください。変えて、はい、ストップ。あー、ごめん、もうちょい右倒し、ちょいはい、ストップ。はい。みかんとかを冬場ね、半分に切って置いとくんですよ、こういうとこに。はい。そしたらね、鳥がみかんとか朝ごはんとか食事をして、その後ここでお風呂じゃないけど水遊びをして飛び立っていくと。はい、ありがとうございます。これを角に持っていこうか、あそこに持っていこうか。
この辺にも残しますか。そっちからそこに置いたらの。